中学生からは、先生、奇跡ではありません。奇跡って何ですか？という声が上がりました。私もそうだな。奇跡と言ってはいけないな、と思いました。その理由は2つあります。1つは、当時釜石では30年以内に震度6弱以上の地震が起こる確率は 75% という想定が出されていました。75% ということは、多分自分たちが生きている間に大きな地震、津波を伴うような地震は来るねということで学びを始めました。また、釜石市には明治の津波、昭和の津波と何度も津波が押し寄せてきていたので、これは来るなということを感じていました。そこでまず行ったのは、普段の避難訓練だけではなくて、学校の総合学習の時間を使っての防災学習でした。この防災学習は、まず最初にオリエンテーションで、全校生徒、あとは地域の方も参加できるような形で体育館で行っています。このオリエンテーションでは、釜石市では地震の後、津波が30分で到達していた過去の記録が残っていること、津波は過去には12、3メートル、校舎の3階の天井までの高さの津波が押し寄せていること、あとは津波の速さは時速36キロ、100メートルを10秒で走る速さで押し寄せるということ、このことを確認しました。もう一つは、中学生は助けられる立場ではないよ、助ける立場だよということを確認しました。平日の昼間、災害が起きたときには、お父さんお母さんは自分たちの地域を離れて仕事に出ていることが多くあります。そんな中で災害が起きたときに、力を発揮できる年代は中学生だよということで、確認をしています。その後に行ったのは小中合同の避難訓練と地区集会です。小学校と中学校が隣同士に建物があったということもあるんですが、休みの日に災害が起きた時には、自分の家から自分の地域の避難所に避難をすることになります。そこで小中学生が顔見知りであれば、助け合えるよね、どうしたのと声をかけやすいよねということで、小中合同の地区集会、自己紹介を行っています。その他に、2010年度には、全校を縦割り10グループに分けてのグループ学習を行っています。これは全て体験学習になっています。この体験学習は、講師になってくださったのは、全て地域のスペシャリストです。教員は教科を教えるのはスペシャリストです。けれども、地域を転々とするので、地域についてそれほど詳しくなかったりするんです。例えば自治会長さんに地域を案内していただきました。釜石東中学校はハザードマップではここは安全ですと記されていたにもかかわらず、地域を案内していただくと、学校よりも明らかに高い位置にここまで津波が来ましたという石碑が残されていました。そういうところを案内していただいた子どもたちは、学校にいたら危ないねと、地震が来たら高台に行かなきゃ危ないねということを感じました。その他に、整備委員会で安否札を作りました。これはただ避難をしましたと書かれてある札です。この札を玄関に出して避難をすることで、心配になって戻ってきた家族が家の中まで耳すぐ確認せずに避難をすることができるという時間短縮のための札です。これを夏休みに全校生徒で地域に1000枚配りました。これを配るときには、これを玄関に出すと家の中には誰もいませんということをオープンにしているので、泥棒が入るかもしれないよねというデメリットも出されていました。けれども、まずはやってみようということで行ったものになります。実際に3月11日、この札を見たので、家の中まで探さずに避難をしました。ギリギリ助かりました。これがなければダメでした。っていう声もあったので、まずはやってみるっていうことも大切だなということを感じました。こうやって子
子どもたちと一緒に、防災について学んでいきました。近くの工業高校さんの工業高校の生徒さんが中学校に来て、リアス式海岸では湾に入ってきた津波は高くなるよということを模型を使って説明をしてくださったり、そういう交流をしている中で中学生も高校生が中学生に教えることができるなら僕たちも小学校に行って教えることができるということで小学校に行く活動にもつながっています。この学びの合言葉は3つあります。1つは自分の命は自分で守るです。釜石には津波てんてんこという言い伝えがあって、てんでばらばらに逃げなさい、大きな地震の後は親は子供を待たずに逃げなさい、子供は親を探さずに逃げなさいという言い伝えがありました。これは生きていれば必ずどこかで会えるので、自分の命は自分で守ろうというものです。自分の子供が絶対避難をしているから私も逃げようと、親は絶対避難するはずだから自分も逃げようと、信頼がなければ成り立たないものになります。もう一つ、助けられる人から助ける人へというものです。中学生も助ける側になろうということでたくさんの、学びをしました。救護の救急処置の、学びももちろんしていますが、それだけではなくて実は率先避難をしようということで合言葉にしています。真っ先に中学生が逃げようというものです。今ここで災害が起きたら、大きな地震があったら皆さんは逃げますか？誰かが逃げなければなかなか最初の一歩は踏み出せないと思います。中学生が全力で走って逃げているのを見たら釣られて逃げる人がいるよと、だったら自分たちが全力で逃げようということで合言葉にしていました。実際に3月11日小学校の子どもたちは3階に避難をしています。高台に向かって走る中学生の姿を見て3階から降りてきて高台に一緒に避難をしました。小学校は屋上まで津波の波をかぶっているので3階にいたら逃げ遅れていたと思います。誰かが全力で避難をすることで誰かの命を救える立場になるということです。そして学んだことを地域に伝える、自分たちが学んだことを地域に伝えようということで敬老会の時に、劇にして発表したり、そういうことも行っていました。当時中学校の子どもたちからはこのぐらい学んでいたのってあれだけの大きい地震の後逃げるのは当たり前です、奇跡ではありませんという声がありました。確かにあれだけの地震の後逃げるのが当たり前だなというくらい学んでいましたけれども、それだけではありません。学んだことをもっと地域に伝えていたら地域で1000人亡くなるような被害はなかったんじゃないかなと思います。小中学生が全員助かっていてもお父さんお母さんはたくさん亡くなっています。おじいちゃんおばあちゃんも亡くなっています。兄弟も亡くなっているんです。そんな中で奇跡と称賛されていいのかな。12年経った今も私は後悔でいっぱいです。もっと事前にできることがあったんじゃないかなと思います。今東日本大震災の話をすると、震災後震災の後ということで、皆さん感じるかもしれませんけれども、この後大きな災害が起こるのであれば今は震災前です。私と同じような後悔をしないように、たくさんのことを学んで、皆さんで共有してほしいなと思います。そして私から、最後にお伝えしたいのは、震災の当日逃げる瞬間、自分の命を守る瞬間が一番苦しかったわけではありません。逃げる瞬間は必死でパニックにもなりましたけれども、本当に必死で、逃げました。苦しかったのはその後でした。
今からお話しすることを知っていたら、震災がこれから起きた時に皆さんは少しその苦しみから、守られるんじゃないかなと思いますのでお伝えします。災害の後、心理状況は4段階にこう経過で分かれるそうなんです。私は震災の後そのことを知って、まさにそうだったなと思います。最初に来るのは呆然自失期といって、感覚がなくなる時期がやってくるそうです。私自身に当てはめると、体育館で過ごした時間は感覚がなかったように思います。お腹が空きませんでした。喉も渇きませんでした。眠くもなりませんでした。ただただ寒いなとか、怖いなとか、トイレに行きたいなとか、そういうことは感じるんですが、外に出て月が綺麗だねなんて非常識なことを言ってみたり、感覚がなくなった時期だったなと思います。その後に来るのはハネムーン期といって、ちょっとだけハイテンションになるような、被災者同士で強い連帯感を持つ時期がやってくるそうです。内陸の避難所に移動した、約1週間、まさにそれだったなと思います。生徒の引き渡しをして避難所を運営しながらなんですけれども、1週間お風呂にも入れず、顔も洗えず、歯も磨けず、普段だったらそんな状態で人と抱き合うことなんて考えられませんけれども、よかったね、助かったね、と頑張ろうねと言いながら抱き合って喜びました。みんな苦しいから頑張ろうね、みんな一緒だからね、言いながら過ごしていました。この時期がまさにこの時期だったんだなと思います。でそこから自宅に戻ると、次の段階に入ったなと感じました。この第3段階は幻滅期といって、自分と他人との違いが見えてくると、心がすさんでくる時期になります。自宅に戻ってみると、みんなと一緒だったと思っていたところから、みんなとの違いが見えてくるんです。自分の家だけ食べるものがない、避難所では炊き出しがあるのに自分の家には食べるものがないとか、みんな一緒だと思ってたのに家族を亡くしたのは自分だけだったとか、みんな家を亡くしてたと思ったら家を亡くしたのは自分だけだったとか、そういう他人との違いが見えてくると、不満や心のない言葉が出てくるんです。避難所では行政は何やってるんだという声も上がりましたけれども、行政の人だって被災してるんです。家族を亡くしたりしてるんです。それを知っていたら、そういう言葉って出てこなかったかもしれませんけれども、とても苦しい時期でいろいろな不満が出ました。メディアでは支援に対してありがとうございますといういい言葉、いいことしか報道されてなかったように思いますけれども、とても苦しい時期が、時間が流れていました。すごくすごく苦しかったこの時期なんですが、覚えていてください。この苦しい時期で終わりではありません。この時期が過ぎると、前向きに動ける第4段階がやってきます。これはやるべきことを見つけた後にやってくるそうです。私自身に当てはめると、学校を4月から始まるよ、そういうことが決まってから、ああ頑張らなきゃと、気持ち切り替えなきゃと思って動けたように思います。炊き出しのお世話になってたところから、お弁当を自分で作ってみたり、ちゃんとお化粧するようになったり、ちょっとずつちょっとずつ元の生活に戻そうという気持ちになっていきましたけれども、これは人によって、ここの第4段階に入る時期はバラバラです。早い人もいれば遅い人もいます。12年経った今も毎日海に行って家族を探している人がいるそうです。そうなった時に、自分だけ前向きに動いていいのかなと思います。いいんです。誰かが動かないと街が変わっていかないので。ただし、そうなった時には置いていかないでください。自分の周りの人で苦しそうだなという人がいたら、ぜひボランティアなどに連れ出してほしいなと思います。
自分が苦しい時に前向きに行きたいんだけど行けないという時にはぜひボランティアに参加してほしいなと思います。ありがとうっていう言葉が自分を救ってくれるんです。誰かのために動くことで自分が救われるっていうことを初めて感じました。なので苦しい時にはボランティアにぜひ参加してください。今日、12年前の話を聞いて感じたこといろいろあると思います。ぜひ家に帰って家族や地域の人に共有をしてほしいなと思います。もっと知りたいなとかもっと学びたいなと思ったことがあれば災害の前にぜひ学んでほしいなと思います。私からは以上となります。ありがとうございました。大変に貴重なお話、本当にありがとうございました。改めてもう一度拍手の方よろしくお願いいたします。はい、それではですね、続きましてプログラム4番、学生課題発表ということで、子どもや女性等の安全安心安全な避難所についてということで、発表者のですね、沖縄女子短期大学児童教育学科砂川ゼミの方々をご紹介したいと思います。今日はですね、代表してお二方にお話をしていただくんですが、ゼミの方、ちょっと暗くてあるんですけど、そちらの方々ね、砂川ゼミの方々、おいでですけれども、代表でお二人の方にお話をしていただく、ことになっております。お一方は小屋和奈さんと、仲良し未来さんのお二人になります。お二方はですね、沖縄女子短期大学、児童教育学科の2年生でいらっしゃって、これまで保育所、幼稚園、子ども園、児童館、児童福祉施設などで実習を体験してこられました。また今年4月からですね、スタートしたゼミでは、子どもの権利擁護×SDGs をテーマに児童福祉施設の見学などを通して学んでおられました。で、これまでの、学習成果や保育者を目指す学生の視点でのご報告をしていただきたいと思いますので、よろしくお願いしたいと思います。準備大丈夫ですかね。はい、じゃあよろしくお願いいたします。沖縄女子短期大学児童教育学科砂川ゼミ代表の小屋和奈、仲良し未来と申します。これより子どもや女性などの安心安全な避難所についてご報告いたします。よろしくお願いいたします。報告内容は、1、過去の大規模災害と主な死因、2、避難所における子どもや女性のリスク、3、保育等の視点から福祉避難所機能を考える、4、私たちが考える福祉避難所のレイアウトの4点です。ご報告の前に砂川ゼミの活動内容をご紹介します。まず、沖縄女子短期大学の児童教育学科ではゼミナールの授業は2年時の1年間になります。今年4月にスタートした砂川ゼミでは、子どもの権利擁護と SDGs をテーマに保育者の役割を研究しています。4月末から6月にかけて、糸満市のノアーズガーデンさんや児童相談所、一時保護所のフィールドワークを行いました。感染対策で半分ずつの受け入れでしたが、学びの多い機会になりました。その後、夏休みにはゼミとは関係ないですが、私たち2年次は保育士資格と幼稚園教員免許を取得するための3種類の実習を行いました。実習後の後期10月末には、
音楽主催の地域の親子を招待した子どもフェスタを開催し、砂川ゼミでは SDGs の一環で規格外の野菜を使ったスタンプ遊びや段ボールのトンネルなどを提供しました。その翌週には防災士の稲垣悟先生をお招きして福祉避難所などに関するワークショップを体験しました。本日の発表に向けては10月12日に糸満市企画部政策推進課の職員の方々による説明会、10月24日の最終打ち合わせなどを経て、短期間ではありますがこれまでのゼミ活動や保育を学んだ学習成果を踏まえて、また県外出身のゼミ生や先生から阪神・淡路大震災の被災状況や避難所支援について聞きながら検討してきました。それでは本題に入ります。まずはじめに過去の大震災の被害状況について報告します。これは内閣府の資料になりますが、1995年の阪神・淡路大震災や2011年の東日本大震災について、地震の規模はご覧の通りになります。死者数については、阪神・淡路大震災が約5500人、東日本大震災が約1万8000人となります。次に2つの大震災での主な死因について、ご存知だとは思いますが、東日本大震災の死因で最も多かったのは溺死。2つの大震災に共通しているのが圧死など、倒れてきたものが死につながっています。その他、熊本地震も含めて関連死として肺炎、気管支炎や心不全、くも膜下出血、自死、車中泊後のエコノミークラス症候群、睡眠不足による急性肝臓病なども報告されています。防災士の稲垣先生のワークショップやいくつかの報告書から分かったことは、震災後に子どもたちや女性等が暴力にさらされたことです。その他には衛生面の問題や生理用品の不足等、さまざまなリスクを抱えることが分かりました。さらに、ある研究で分かったことは、子どものリスクとしては、津波に襲われてやっとの思いで生き延びた幼児を対象に調査をした結果、幼児に PTSD を発症する確率が高いことが分かり、その後、その子どもたちが小学校へ入学した際に追跡調査をしたところ、母子の一人親家庭や親自身に精神的な問題がある家庭の子どもの PTSD に関連する疾患の発症率が高いことが分かっています。このことから災害時のみならず、災害後の養育環境の及ぼす影響にも十分な配慮が必要ということが分かったとのことです。これを受けて私たちは避難時に親子の様子を見ながら、気になるケースについては市と連携しながら見守る必要があると考えました。これらのリスクを回避したり軽減するために保育を学んだものとして検討した結果、子ども、女性、子育て、障害のある方を対象にした支援機能について検討することにしました。まず避難所における子ども支援機能としては、子どもの見守り支援や心理的ケア、子どもの遊びを保障するための環境を整えたり、休息、排泄や健康管理につながる観点が重要と考えました。女性や子育て支援機能としては、暴力の防止や保護、衛生・健康面、心理的サポートや子育てのレスパイト、保
保護者の休息機能が重要だと考えました。避難所の障害のある子どもや大人への支援としては、障害の有無にかかわらず高齢者や妊婦の方にも利用しやすいユニバーサルデザインの環境を整えることや、特に被災して環境の変化が起こる発達障害のある子どもなどが精神が不安定な場合に利用するクールダウン室、壁などがクッション性の高い素材でできており、防音性の高い部屋などを設けて安全に過ごせる機能が重要だと考えます。最後に保育を学ぶ私たちから避難所のレイアウトの提案です。短時間で検討した内容ですので荒削りではありますがご紹介したいと思います。レイアウトのポイント1つ目としては、高齢者や障害者、必要に応じて妊婦の方と子育て世帯を一般の利用者と分けて生活割りすること。ポイント2は、子どもの遊ぶスペースを設けること。ポイント3は、男女のトイレやお風呂の場所を話すこと。ポイント4は、リラックスできるようにテレビやベンチを窓際に設定し、外を眺めることができるスペースを設けること。ポイント5は、相談室を設けて必要に応じて心理的ケアも行うことです。これは先ほどのレイアウトの中央部分を一部変更したものです。1階から3階を想定した各階フロアごとの割り当てを考えました。また先ほどの相談室に足湯を設定しているのは、調査結果でも示されていたエコノミークラス症候群の予防とリラックス効果として設定しました。その他、左上の玄関付近、これは屋外にはなりますが、ゴミの分別箇所を設けました。最後に物資保管室におにぎりのマークを記したのは、避難所のアルファ米の備蓄を提案したいからです。アルファ米については後ほどご紹介します。次にキッズスペースについてです。平時は子育て支援センターなどを想定します。部屋の両サイドのピンクの棚は転倒防止のため全て備え付けにしています。また左上の小さな滑り台も転倒防止のため固定式を想定しています。中央のボールプールは安全性を優先して選びました。相談コーナーは子育て支援などを想定しています。左下は乳幼児用のシャワーやトイレ、手洗いなどを考えています。右上棚の絵本については、以前児童相談所一時保護所に訪問した際に沖縄女子短大の卒業生の先輩がいることを知り、保護されている子どもたちの精神的な安定につながるということで読み聞かせをされている絵本として、ガストンシリーズやカラーモンスター気持ちは何色などもあることを知ったので、子どもたちの心理的ケアも含めて提供できればと考えます。番外編として、避難所の外にある市民ふれあいゾーンの野球場についても考えました。これは大阪出身のゼミ生からの情報提供をヒントにしたものです。大阪府営強豪寺緑地の東地区では、普段はレクリエーションの場として、災害時には広域避難場所や広報支援活動拠点として機能するよう拡張整備がされており、また地域ではアルファ米などを備蓄し、1年に1度地域を挙げて防災訓練を行い、アルファ米は参加した方にお湯を入れて食べられる状態で配られるようです。これをヒントに避難所の備蓄品に入れました。また電線などを地中に埋めることについては、ゼミの先生が学生時代を過ごした
宮城県仙台市をヒントにしています。電柱が倒壊するリスクをなくすことを優先した提案です。